FIFA20 にやっていきたいと思います。さあ FUT モードですね、昨日ね、まあ、ライブ配信で、FUT チャンピオンズファイナルの方ね、まあ、やってたんですけれども、まあ、いわゆるウィーケンドやつですかね、その報酬をね、まあ、今日ね、引いていこうかなと思ってます。はい、ということでね、どんどん行きましょう。選手ピック2つですね。 FUT チャンピオンズ選手4名から1名ですね。もうこれ今回参加したの初めてなんで、結構ね、まあ、豪華な報酬だということで、かなりねワクワクしております。さあ行きましょう。これがはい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 、この中から1人手に入れられるわけね。はー、誰がいいんやろね。僕三笘選手がいいような気がするんやけど、三笘にします。はい、なるほどね。4名から1人で、これはこれも一緒、これも、あ、これちょっと違うな。でもクラマリッチ、ギンター、ギンターいいな。ペドロサントス、ウェンドル、わからん、ギンターにしよう。分からへんな。これはトレードできない系かな、分からへん。はい、まあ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 、なかなかね、いい報酬だったっす。はい、これね、これかな。ライバルズ、ライバルズ予選ポイント戦か。今週ちょっと参加できそうにねえな、マジで。さて、じゃあオンラインドラフト、どれだろうか、こっちか。はい、クラブ、違うね、ホームね。はい、こっちで、ストア、報酬が、なんか時間かかってんな。こちらですね、マイパック。この3つ。まずちょっとね、パックの、これだけさっき開けさせてください。これね、プレビュー可能なやつ。これだけいつもね、まあ開けてるんですけれども、何が当たるか。おお、どうだこれ、ひょっとして、あ、でも微妙やね。カメルーン、あー、マティップか。マティップはいらねえや。マティップはそんな欲しくないなー。オッケー、まあ今週もこれはスルーということでね。はい、ではパック開けましょう。マイパック開けます。で、レート82プラスのレア選手、プライムゴールド選手パック、メガパック、メガパック、どれがいいかな。80アイテムでやばいな。18レア、どれがいいかな。まあこっちからかな、多分こっちから引いた方がいいのかな。オッケー、あ、1人だけね、これね。なのでとりあえずこれからいきましょう。ウィーケン報酬、さあ、あー、普通やね、これね。はい。演出は何も起きず。誰だ、これ。マリオ・フェルナンデス、まあ、微妙なんかな、これは。はい、微妙。微妙かどうかわからんけど。あ、打ったらよかったかな、今。市場に出してしまった方がよかったかもしれない。さあ、次。プライムゴールド選手パック行きましょう。ゴールド選手12。そしてレアが、7かな。ちょっとしっかり見えてなかったけれども。さあ、来た！よしよしよし。スペイン？誰やろ、ビジュアルやろ。あー、ジェラール・モレノか。どうだろう、これ結構強いぞ、86ってことは。さあ、他にもひょっとするといい選手連れてきてくれてるかもしれない。メルテウンス、あとはそんなにか。あ、カマビンがかぶったな。オッケー、まあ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 、この辺は市場に出そうかなって感じですけれどもね。オッケー、メルテンスとかなんか結構いい値段で売れそうやけどな。の、とりあえずこれは後で操作する。で、次。あ、これ無理か。あー、先やらなあかんのが めんどくせ。カマビング売らなあかんの。交換するか。マイクラブのアイテムと交換する。はい、交換します。交換する意味わからんけどな。OK! では、どんどん行きましょう。これなんかめんどくさいな、いちいち市場に出したりしなきゃいけないのは。メガカパック2つですね。はい。最大サイズのパックです。選手消費品、レア18個を含む、様々なゴールドアイテムがなんと30個。これすごいよな、多分な。さあ、演出を来てくれ。お願いします。さあ。お、来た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 。さあ、どうだどうだ、ドイツ、ドイツ、トライか、あかーん。ホラントか。ホラントはちょっと微妙やな。使う気がしないというか、なんというか、まあ、契約、選手の契約がね、まあ、もらえた、監督の契約ももらえた、これはまあありがたいですね。マジでちょっとね、週末しっかりやってよかったというね、恩恵というか、ご褒美ください、お願いします。さあ、来い。え？演出なし？すやん！はぁ？いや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 、これ。なし？なるほど。
これでも選手の契約とかこの辺もらえるから絶対参加した方がいいよな。うん、コクランとバイリーか手に入りましたね。ちょっと微妙ということで、はい、まあまあ初めてのね、ウィーケン、まあ、ファイナル、何ファイナルやったっけ、チャンピオンズファイナルね、まあ、参加できたんですけれども、まあ不完全ね、非常に不完全でしょうか、結構ね、仮定はしなかったんでね、まあ、報酬がちょっと微妙な感じではあったんですけれどもね、まあ、できればね、ちょっと今週まだ残り時間頑張って、またね、参加できるようにね、今週末もね、参加できるようにね、頑張っていきたいなと思います。では、今日はこの辺で終わりましょう。最後までご視聴ありがとうございました。